はい、こんにちは、ライムです。今回は新しいイベント記録狂妄の巣というものがやってきました。今回こちらのイベント情報、それから交換所でね、何のアイテムを優先して交換すればいいのかと、そういったところを解説していければなと思います。はい、ということで新イベントね、これが2つ目のイベントになるかな。今やってるオートマタコラボのイベントもありますので、まあそちらと含めてね、今2つ同時開催ということになっております。で、基本的なイベントの流れとしてはオートマタコラボと変わらない感じですね。ただこちらの方がちょっと難易度が上がってるようなイメージがありますが、はい、基本的な流れとしては一緒です。クエストをクリアして、イベント専用メダル集めて、限定な交換所に置いてある報酬と交換できると、そういったものになっているので、はい。で、まあ、交換所に並んでる新しいキャラクターとして、星さんのフレンリーゼが手に入ったりするんですが、やっぱこちらはさすがにやっぱ星さんキャラというところがあるので、星4キャラがね、3体揃ってるような方であれば、まあ、あえて星さんキャラを手に入れる必要は全くありませんので、で、探検ですからね、小型犬なので、まあ、今実装、オートマタコラボでも実装されてる、まあ、9S だったり、それから 2B とか、その辺のキャラがいれば、特にフレンリーゼが必要になる場面はないのかなと。あと、星4のフレンリーゼもいますしね、そちらを使った方が基本的には強いです。はい。それから、共鳴武器、これもオートマタコラボと一緒ですが、限界突破していくと、まあ、個数が増えたりとか、そもそも所持しているだけで獲得できるね、メダルが増えるよというものなんですけど、ちょっと交換レートがね、これ、ね、防湿の虚空っていう一番上の武器、星さんの小型犬の武器が交換所に並んでるんですけど、ちょっとね、これは交換レート的にあまり得はしないかな、これ。まあ、本当に闇属性の小型犬がなくて、困ってますという方だけになってくるかなと思います。基本的には星4武器の闇の小型剣もあったりするし、まあそれ以外でもね、星3の闇の小型剣持ってる方であれば、まあ特にこれはまあゲットしなくても大丈夫かなっていう感じはします。はい、ということで実際の交換所にを見ていくとこんな感じのラインナップになっているんですよね。この中でやっぱり優先順位をつけてね、選んでいかないと、まあメダル集めが相当大変なことになってしまうので、はい。で、一応、そのガチ勢の方と、あとのんびりやってるよっていう方とか、まああるいは新規勢の方だったりとか、っていうところでも、まあ若干優先度とは変わってきますけど、本当に基本的な優先度、まあどのアイテムが重要かっていうところを一応説明していきたいなと思います。まずね、まあ、誰にとっても一番優先度高いアイテム。これはもう揺るがないと思うんですけど、まあ、揺るがないっていうのはあくまで僕の価値観なんですけどね。探索チケットね。これは、誰しもが探索チケットだと思う。これは。探索チケットも皆さんお分かりの通りですね。スタミナの回復手段。まあ、あるいは、キャラクターレベルのね、プレイヤーレベルか、プレイヤーレベルのレベル上げに非常に重要なものです。はい、これがあることによって、まあ、スタミナ回復術レベル上げてスタミナの上限も上げることができるというところで、まあこのゲームにとって探索チケットめちゃめちゃ重要な存在ですよね。これが5枚まで手に入れることができるので、これは、まあ、最優先ですな。これは間違いなく最優先で、そんなにレートも高くないしね、これは結構美味しいかなと思います。これは必ずゲットしましょう。で、2番目。この隣にあるスタミナ回復薬章。やっぱまあね、リンカーネーション、ほんとスタミナゲーなんで、スタミナをどれだけ回復できるか、どうやってスタミナを獲得するかっていう感じのゲームになってるので、これも非常に優秀だね。ただ、イベントを回して得たメダルでスタミナ回復薬使うってどうなのって思う方結構いると思うんですけど、単純にこのイベント周回のためにこのスタミナ回復薬、使うっていうことでも全然いいと思うんですよ。無駄にならない。無駄にならないのはどういうことかっていうと、経験値が入るんだよね。周回する分だけ。周回する分だけ経験値は必ず入るので、レベル上げには確実に使えるんですよ、これ。なんで、まあ、効率がいいベリーハードとかね、
行って 稼いであげればそのむしろプラスでメダルが稼げていくような状況になると思うので、うん、スタミナ回復薬章はかなりおすすめというか、まあこれガブ飲みしながら周回みたいな感じのイメージになってくると思います。なんで自然と多分、まあ、イベント周回するんだったらこれを使うということになるでしょうね。どちらにしても、はい。で3番目に優先度が高いのが、うん、まあここはちょっと価値観、人の価値観によってまた変わってくると思うんだけど、個人的にはプレミアムガチャチケットかなって思ってますこれ。まあこれ別に特に理由は言うまでもないと思いますけど、プレミアムガチャチケットを回すことによって、まあ星4キャラクターだったり星4武器とかねゲットすることができたりとかっていうところでも、まあ優先度は基本的に高いですよね。900ジェム分ですか、だから900ジェム分の、まあ、チケットがゲットできるということになっているので、まあこれはね誰しもが損しない。売っても星2武器とか星3武器売ってもあのメダルとしてね手に入れることもできるし、そういったところでこれは非常に有用なので。で4つ目に優先度高いのがこれ、タンザナイト。これはまあ書いてある通りに、ね、闇属性武器を進化させるに必要な材料っていうことになってて、あのレベル星4武器だったらレベル60で頭打ちになる、まあそこから限界突破させてもっとレベル上げていくみたいなことになっていくんですけど、このタンザナイトを使って進化させることによって、まあ、ステータスがねかなり一気に強化されたりとか、まあ、あるいは武器スキルの2つ目が解放されたりとか、かなりメリットがでかいんですよね。うん、なんでこれしかも結構レア素材で、曜日クエストの長級とかもあってもなかなかねドロップ率良くないんですよ。のでこういったところで確実に入手できるね機会があるので、ぜひねあの入手していきたいなと思いますね。これはだからまあ初心者とかガチ勢限らずね、あの例えば初心者でもね、まだ武器のレベルマックスになってませんっていう方であったとあっても、まあゆくゆくはねみんなあの武器がカウンストしてくると思うので、多分大体戦力5万弱ぐらいで大体武器のレベルもカウンストしてくると思うんですよ。星4武器とかでも大体カウンストしてくると思うんで、そこからまあ戦力上げるとなってまあやっぱ進化させたりとかっていうことも必要になってくると思うので、うん、という意味でタンザナイトは非常に重要なアイテムなので、こういったところでねあの入手しておきたいっていう感じです。はい。で5番目に優先度高いのは、まあこっからちょっと人によって変わってくるかもね。5番目に優先度高いのは個人的にはこの熟練の印とこの思考の印、それぞれキャラと武器スキルのあの最後かな、最後に強化する素材として使ったりするので、でこれ今現状だと入手手段がかなり限られてるんですよね。これタンザナイトよりもレアになってくるかな。タンザナイトとかに関しては曜日クエストで一応ドロップするんだけど、この熟練の印、思考の印に関しては現状だとドロップとかしないので、入手方法がそもそも交換所でしかない激レアアイテムになってるんで、うん、イベントのたびにゲットしてまあキャラを絞って強化していくみたいな、そういった形になると思うので、これはまあ必要になってくるかな。まあ新規勢とかあんまりそのなんだろうのほほんとやってるっていう方にとってはそこまでね使う機会はないかもしれないけど、まあだからそうだね、優先度はあえてだから5番まで落としてある感じなんですけど、まあいずれは必ずみんな使う時は来ると思うのでって感じですね。で復刻するかもわかんないからね、このイベントが。なんで次回もこの交換所に並んでるラインナップがあるかもわからないので、そういったところでこの印系は取っておいてもいいのかなというところですね。はい。で6番目の優先度が、今このちょうど右側にあるキャラ強化素材特大です。まあシンプルにあのキャラの強化素材だからっていうことですね。レベル上げに使えます。特にまあもうそこそこレベル、もうキャラのレベル50以上超えちゃってるよっていう方だと、あんまりこれ取ってもレベル上げがしにくいとかねっていうこともあったりするんだけど、まだ戦力がそんなに上がりきってない方、3万以下とかの方ぐらいだと、多分このキャラ強化素材特大結構でかいと思うので、200個手に入るのは
200個で結構レベル上がるので、うん、これは取っておいてもいいのかなというところです。はい。で、7番目がですね、まあ、天然真珠かな。これが星3武器の限界突破素材になってて、まあ星4武器が揃ってて、なおかつ幻突もできますよっていう人だったら、まあ全くいらないんですけど、そうじゃなくて、まあ特に大体無課金勢の方であればね、あの星3武器をまあ限界突破して、かつ貫突させて、その上で進化させた方が星4武器の無突よりも強かったりするんですよ。なんで、まあその意味を込めてですね、まあ特に無課金勢の方で星4武器が揃ってない方は、この天然真珠ゲットすると結構あの戦力上げやすいなっていうところがあるので、これはうんいいかもしんないって思います。はい。で、その他8番、最後、その他に関してはね、もうその他に関してはもう全部スルーしてもいいと思いますね。これ基本メダルが余るっていうことはないので、しかもね、このなんだろう、ここに並んでるようなこういったもの、小型犬のスキルの強化素材とかは全て曜日クエストで手に入れることができるので、この辺はいりませんね、正直。それだったら曜日クエスト回した方が全然効率いいので、うん。なので基本的には7番まで、まあ7番も人によっては全く必要ないし、まあ星3武器そこまで別に強化したくもないなっていう方であれば、別に6番までの交換すれば別にそれで終わりなんじゃないかなというところがあります。はい。まあそんな感じですね。まああくまでこれ僕の価値観で喋っていることなので、あとは皆さんのね、この僕の動画を参考にして決めるのは皆さんなので、そういったところを一応考えて踏まえてイベント周回してみてください。はい。といったところで、今回の動画はここまでで終わりたいと思います。参考になった、面白かったぜって方は、ぜひチャンネル登録、そしてメンバーシップ登録等もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。